こんにちは、ロスタイムライフの白井舞です。先日のカルモガイの別れ道、カルモガイの別れ道は聞いていただけたでしょうか。いかがでしたか。次は歌ってみた第2弾ということで、予定ではシェイクスピア、そう、予定ではシェイクスピアの誘惑を歌おうとしていたんですけれども、おけが見つからず私のパソコンに、カラオケ音源がなかったので、急遽アナーキースクランブルを第2弾にしたいと思います第2弾はアナーキースクランブルです。もう次は確実にシェイクスピアを歌えるように頑張りますのですいません、アナーキースクランブルを歌ってみたいと思います。聴いてね。
ありがとうございました。